来ましたか。ギリギリですね、本当に。はい、一人かと思いました、今日。いやーね、うん、危うくギリギリということで、年末最後の、新人ホストが出るまで水曜枠始まります。お疲れ様です。お疲れ様です。じゃねえか、皆さん良いお年を。今年最後ですよ。最後ですね。そうですね、もう年末ですよ。どうですか皆さん、いかがお過ごしですか。やり過ごしたこととかないですか。いやどうでしょうね、やり残したことしかないですけど。まあ確かにね。皆さん何かやります、やり残したこと。僕やり残したことはあれですね、毎年行こう行こうって言ってて結局紅葉見に行かない。あー、今年一回も行ってないな。ね、うん、なかなかね。そうですね、行けないです。皆さんどうですか、やり残したことあります。ある。紅葉ね、もうないからね。そうよね。え、なんかあります。あ、自己紹介いきますか。あ、そうですね、自己紹介いきましょう。あ、今年最後の自己紹介を、ね、はい。ディスタンスの西です、お願いします。はい、ディスタンス、ディスタンス、はい。もう今日締め日なんでね。最後の自己紹介。え、あら、え、最後の自己紹介。最後の自己紹介。あ、じゃあそういう意味じゃない。あ、じゃあ、そういう意味じゃない。びっくりした。今年最後。すげえ、どうやってるやんと思った。そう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 、今年最後のね、これで来年いたら面白いわと思った、あ、そういうわけですね。そういうわけじゃないですよ。はいはいはい。はい、ニュージェネレーショングループ知ってる人いますか。パチパチ。ニュージェネレーショングループを知ってますよ、パチパチ。はい、お、1人。はい、2人。あ、いいですね。お、3人。そう、ニュージェネレーショングループのナイトから来ました。クラブナイトのリュウジです、よろしくお願いします。いえ、おはよう皆さん、おはよう。もうね、もう覚えてもらったんじゃないですか、僕らは。そうですね、リュウジは痩せてないですよ。ね、僕がちょっとですね、2000覚えてくれた。なんか覚えてます、流行ったこと。流行ったこと、PPAP ぐらいしか出てこないですね。あ、最近ですね。最近の。あれ、何でしたっけ、ペン？ペンパイナポー。ペンパイナポーのやつ。ペンパイナポーのやつですね。あれもう、ピコ太郎さんはめちゃめちゃすごいことになってるらしいですからね、今。うん、ですよ、ね、はい。あと、まあ、ベッキーとか、ベッキー事件。はい。それ今年でした。今年ですよね、ベッキー。え、今年じゃなかったっけ。そうでしたっけ。え、今年じゃなかったっけ。ベッキー事件。ベッキー事件ね、え、もうね、多分ベッキーも思ったでしょうね、うん、あー、世界の終わりやーってね。一回飲みますね。はい、いや、そうですね、そんな世界の終わりもありましたけども、ちょっと今年あったことをですね、ちょっと軽く振り返ってみたいな。センテンススプリング、あ、ベッキーが、あー、はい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 、世界終わの、あ、ゲスの極みでしたね。世界の終わりだよ。ね、ゲスの極みっつってね。の、LINE の中で出てきた言葉。いや、両成敗ですね。あ、はい。あったね。はい。EU 離脱。はい。SMAP 解散。はいはいはい。はい。トランプ。あ、はいはいはい。パナマ文書。僕のアモーレ。あ、いいニュースもありましたね。アモーレ、ね。アモーレ。うん、はい。最近ね、婚約しました、ね、愛する人という意味で使うと、え、今年誰かにアモーレしました。いやー、してないし、されてもないですね。あら、悲しいことで。まだしばらくは一緒にいれそうですね。
そうですね、そうですね、確かに。ねえ、あ、やっぱスマップ解散が嫌だったと。いやいや、ありますよね。え、スマップの中で誰、スマップと言ったら誰ですか？僕は香取慎吾が好きなんで、割と。あ、香取さん。うん。あ、そうですね。なんか、だから中居くんとか木村拓哉とかは、はい、まあ正直、スマップが解散した後、すごい見れる気がするんですけど。確かに。なんかあのね、草薙くんとか五郎くんって、どこで見るのかな、うん、確かに。まあね、おそらくお昼の番組に出てくるのかなって気がするんですけど。たまにドラマ出てますもんね。あ、そうですか？あの二人は。たまにですけど。あ、そうなんですね。うん、あ、確かにね。あと、斎藤さんだとなんですよ。はい。ペッっつってね。あ、ありましたね。ペッね、ポケモン GO あったなぁ、もういろいろ規制入っちゃうんですもんね、ポケモン GO も。あら、そうなんですか。なんかニュースやってて、はぁ、なんか車の事故が多すぎて。あらまあ、そうそうそう、どこで GO してんだよみたいな、ね、見切り発車で。それよくないですね。なんか、やっぱね、うん、速度によってはもうポケモンが出ないとか、そういうのもあるみたいで。移動速度によってね。そうそうそう、いやいや、やってった方がいいっすよね。ピカチュウ捕まえてもね、うん、死んじゃったら嫌ですもんね。そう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 。いや、それは怖い。確かに。皆さんもね、うん、ぜひナイトチューブは家で座ってみてくださいね。うん、そうですね。はい。あとね、君の名は。あれは泣けた。全然前世。あ、見ました？見ました、見ました。いや、僕も見ましたけどね。いや、もう歩きそばもしないでください、もう。はい。君の名は見たっていう人います？結構いるでしょ。結構いますよ。うんうんうん。見た。ねえ、よかった。お、見た見た。うん、あれは泣けますね。あ、泣きました？あれは泣、我慢しましたね。泣くの。泣いたらいいや。泣けばいいと思うよ。ねえ。僕はちょっと泣けなかったんですけどね。いい。あ、でもね。いや、本当に感動しました。感動しました。はい。ねえ。冷めてないよ。うん、冷めてない。なんかね、出会うまでが長すぎて、早く出会ってほしかった。名探偵コナン見ててもそう思う。うん、もう早く新一大人になって蘭姉ちゃんと再会してほしいの。もうね、どんだけ焦らすねみたいな。ね、あ、もう俺ラブライブで、こんな来ますけどね。見たことないですよね、ラブライブ。まあ僕も1話を全部通して見たことはないんですけど。神ってる。神ってる？流行語ですか？はい、広島カープがですね、外野手に放った一言、神ってると。神ってる。神ってる。まあそんなところですかね、今年の流行りなんてのは。あ、おそ松さんなんかも流行りましたね。多いっすよね、好きな人。いや、そうっすね。いや、もう、パーフェクトヒューマンなんかも流行りましたからね。ありましたね。はい。僕は神ってましたよ、今年は。はい。おかげさまで。なんかと1年振り返る短いですね。でもね、短い。うん、どうでした？来年は何が流行るの？うん、来年そろそろ僕らも流行ってほしいですね。うん、確かに。うん、いや、そろそろね、僕らも水曜枠の2人みたいなね、そういう売れ方でもいいですよね。うん、あの水曜枠で有名のみたいな。あの出てたみたいな。そうそう、水曜枠に出てた。まあ大泉洋が水曜どうでしょうで売れるみたいな。ステッカーはね。そう、水曜枠。はい。僕らもね。来年もずっといるのかなってね。どうなんですかね。いや、ずっとはいないでしょ。あら。自主的に辞めると思う、多分。なんてこと言う。なんてことおっしゃる。もう僕辞めます。なると思う。あら、日誌生放送辞めるってよ。いや、来年もまたね、こうやってね、なったら、また、1年どうでしたかみたいな。いや、やりたいね。なったら、もうね。リュウジはいますよ。何言ってるんですか、もうね。僕はね、ちゃんとね、これね、売れないラインをキープしてね、この番組に出ようと思ってるんでね。マスコットキャラみたいな感じ。なんか、ナイトチューブの水曜新進枠のマスコットキャラみたいな。僕あんまそんなね、人気ないんですよ。人気ない、そんな人気ない。いや、そんなことないです。うん、いや、でもね、いいですよね。うん、なんかね、水曜の晩に行くと言われてますけど。次出たやつはこいつに声かけろって。
でも、僕は思うんですけど、え、かっこいいホラー来た、誰、どっち、右、左、どっち、これ前間違えましたからね。そう、リュウジ、OK で出演、 OK で出演、許可しないと出演できないもん。ああ、そういうことね。すげえ笑ってるやつがいっぱいいやね、年末ですからね。あれ、年末休みっすか。休みっすね。コメントお願いしましょう。そうっすね、うん、今日締め日なんで。そうですよ。まあ明日、まあ大掃除と忘年会やって、うん、今休みっすね、3日まで。はいはい、なんか、うん、されるんすか、年末は。連休、連休になりますよね、多分。そうっすね、まあ実家に近いんですけど、実家帰りますね、僕。あ、横浜やっておっしゃってましたね。そうですね。はいはい、僕も今年はちょっとですね、ついにですね、あの実家に帰ろうかなと。スネビって忙しそう。どうです？いや、多分今日は忙しいんじゃないですかね。今日あたりね、うん、年末ですからね、うん、ディスタンスはもう天休。いや、今日もですよ。今日スネビで明日から天休です。うんうんうん。今日はやってますって。今日はやってます、はい、今からもう支度してね。ぜひぜひ。まだ間に合いますからね。うん、ね、準備は心の準備だけで大丈夫ですか、ね、そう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 。皆さん今日どっか行くんですか。皆さんはどんなことします、今日から年末にかけて、うん、ちょっとみんなの年末の過ごし方聞きたいですよね。確かに、うん、いいですね、こたつでみかん、いいな、うん、寒いから引きこもる。いや、いいですね。昨日めちゃくちゃ寒かった。いや、今日も寒いですもんね。やっぱ夜になると寒くなってきましたね。寒いですね。うん、で僕は、成宮とここに拾っちゃったよ。やだよ、やめてよ、もう。ね、もう休みだったら家でもいいですけどね。ホテルじゃなくて。家でも。いや、でもほらね、いろんな諸事情でホテルに、うん、まあ、まあ、確かに。はい、いや、なんかその僕も実家は栃木なんですけど、もう2年も帰ってなくて、一回疎遠になりまして、はいはいはい、まあ、ちょっとなんか喧嘩じゃないですけど、はいはい、もうなんか誰やねんお前みたいな、はいはいはい、なってたんですけど、はい、まあ、今年クリスマスに、はい、母親から久々に LINE が来まして、はい、なんか今年はあれですかみたいな、年末は帰ってくるんでしょうかみたいな。はいはいはい、はい、敬語なんすかそこ。いや、まあ敬語ってちょっとね、そんな時期が長かったから、はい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 、はい、それでまあ僕が、いや今年はちょっとそんな長くないですけどちょっと帰ろうと思ってますって送ったら、はい、いいクリスマスプレゼントになりました。なんかほっこりする感じですね。いや嬉しかった、なんかね、ほっこり、ほっこりする。いや嬉しかった。いや本当嬉しいっすわ。温かい話で、うん、あ、クリスマス何もあったんだって。いや、お母さんもね、そう、いや、嬉しいんですよ。そば打って待ってますってね。いいな。すごい、言って何もらったか言わないの。
寂しかったか。はい。ねえ、いやもうそうですよ。ちょっと殴ってやりましたわ。うん、ねえ今年1年、うん、ねえクリスマス忘れになりましたっつって。ねえ、いやもうね、やっぱミラクル起きてきますね、年末ですから。ね、はい、うん。いやもうなんか言ってなってナイトチューブどれぐらい出てます？僕は本当にホストやり始めてぐらいなんで半年ぐらいですね。半年もいかないぐらいか。ああ。まあ、僕も半年よ。僕ニッシーさんの後に入ってきたの。そうですね。ね。そうですね。だから僕もだから5ヶ月ぐらいですかね。4、5ヶ月ぐらい。ね、どうです、この放送を通して、ニッシー、リュウジー好きになったよって人いますか？いるかな。うん。あの、内容によってはもう一回止まりますから、そうですね。はい。画面殴りますから。画面殴ります。ただいま。ニッシーの方がバリが、まあそうなんですけど、ね。うんうんうん。最初に比べたら、まあ、もう最初、とりあえず座ってるだけでしょ、ね。ああ、お座りさんだった。お座りさん。人数多かったし、あ、そうっすよね、多かったっす。え、なんなんですかね、このなんか僕が来てから急激に人数減って、俺が嫌われてんのか、来なくなった人もいますし、ね、いや、そうですよ、なんか本当、なんかね、うん、嫌われてる説な、うん、そろそろ一人になるかもしれないですね。いや、面白いわ。そしたら面白いですね。いや、なんなんでしょうね。まあ一人でもやりますけどね、僕は、ね、そうなんですよ、河合くんがね、来週来るとか言ってたよ。来ないんですよ、あんな野郎。まあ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 、でもなんかね、来年も仲良くやっていけたらいいっすね。まあそうっすね。うん、皆さんもね、うん、来年も仲良くお願いしますよ、僕らと。そうですね。はい、ぜひぜひ。ね、なんか正月っぽい背景にしますか。そうですね。はい、なんだろう、正月っぽい、ハッピーニューイヤーみたいな。ね、年越し放送みたいな感じで、ねえ、なんかそんな感じでお願いします。竹、うん、いやもう町で門松、お粗松じゃないですよ、門松みたいな、門松で合ってますみたいなのがもう売ってましたからね。あ、うん、そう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 、あー、もうそんな時期や、ね、クリスマス終わったらすぐこれですからね、うん、どうですか、もう来年ね、ジョヤの鐘聞いたらもう来年なんか新しい抱負変わりたいな、なんかあります？来年の抱負かね、皆さんもね、来年の抱負をね、いいんですよ、担当様ナンバーワンにしてあげるみたいな、そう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 、ね、もしくはね、なんか車の免許を取るとか、学校を卒業するとかね、なんでもいいんですよね。いや、あの、来年の目標なんてちっちゃいことの方がよくないですか。でかいこと言って叶ったことないし、うん、確かに、うん、ちっちゃいことの方がいい、うん、いいのかなと思う、うん、確かに、うん、来年は22歳になるぞみたいな。ねえ、うん、誰ですか、リュウジを落とし入れる。リュウジすぐ騙されちゃいますからね。マジですぐ騙されるから、俺気をつけて、マジで気をつけてって俺か。ねえ、いやー、ありますけどね、騙そうってやめてよ。僕も結構騙されやすいですよ。うん、人を簡単に信用しすぎちゃうんですよね。うん、わかるわかる。ね、まあでもね、やっぱあれですから、うん、騙されてもね、あの、信じなくなったらなんか終わりだなって気がするんでね。確かに、どこまでも騙されていきましょう、うん、ね、もうこうなったら。そうですね。騙されてるうちは花ですよ、ね、うん、うん、そうそうそう。じゃあ来年の抱負はあれですね、新、うん、なんか、え、新、いや、し、だま、新、信じよう、信じよう、1年を信じようっていきましょうか。 1年を信じよう、うん、1年間いろんなものを信じ続けよう。あ、自分のね、自分の力だったり、うん、こうね、人のことだったり、うん、ね、うん、これからの未来も全部信じる。そうです ね信じましょう。なんかの宗教団体みたいな。信じますみたいな、うん、何でも信じますねえ。そんなこと言ったら悲しいじゃないのかい、うん、何を信じるか。神様とか信じます？お化けとか。お化けは信じますね。うん、お化けと UFO と宇宙人も信じますね。ねえ、いや俺飛ばねえよ、うん、
ね、え、お化けと UFO。 いやもうそうですよ、僕も全部絶対いる、うん、絶対いると思う、うん、いやいますよ、うん、絶対いるよ、ね、そうっすね、スタップ細胞より確率高いと、うん、確率高い、見てる人いますからね。あれ CM 行かなくていいんすか、今日は大丈夫ですか。さっきのは CM みたいなもんですか、ね、そうですね、いやなんかねえ今日はもうあれですよ、年末放送だからね、拡大拡大拡大30秒ぐらい最後にね、なんか年末ね、コメント拾っていきましょうか、うん、そうっすね、はい、それともなんか景気のいい一発芸でもやります、一発芸やめときましょうか。僕ちょっと一発芸と、あの、ね、景気が悪くなっちゃうのも嫌なんで、ね、うん、そう、年末ね、コメントがじゃあ今日600いったら、うん、ねえ、お年玉しましょう、うん、皆さんに、うん、ね、こっから600はもう、いや本当に本当に600いったらですよ、うん、あ、ちょっと何かちょっと後でみんなで検討しますけど、ね、視聴者の皆様にプレゼント、うん、プレゼント企画をやりましょうじゃん、600いったらね、600いったら、400もいってないよまだ、いやもうあとだって枠的にどんくらいだ、6分ぐらいしかない、まあ、あと6分ですよ、うん、今年最後の放送が、うん、ねえどうします、うーん。ねえ、いや俺が10万円欲しいわ、うん、ねえ無謀、無謀じゃないよ、諦めたらそこでね、いや諦めないね、うん、大事、諦めない、うん、ね、あと皆さんもね、年末年始はね、あの家に帰りましょう、うん、うん、ね、そうだね、お父さんとお母さんにね、今年もよろしくお願いしますを、うん、ちゃんと言ってくださいね、そうですね、うん、まあ家族ってね、あったかいなと、本当にそうっすよ、うん、僕もこれからね、やっぱね、うん、ああ、お年玉、僕姪っ子と甥っ子いるんであげますね、500円ですけどね。ね、お年玉か、ああ、ね、来年皆さんも来年の放送でね、あの、うん、今日600いったらやりますんで、はい、はい、どんどんコメントしてくださいね、はい、そう、あの、今年は、今年っていうかこの前の正月はもうあげたんですけどね、今年玉は、あ、もうあげた、めいっ子とめいっ子に、あ、でも、まあ、来年の分、来年の分っていうか、まあ、正月、年越してからのまま、今年はちょっと厳しいかな、まあまあね、うん、そういうのはありますか、いろいろね、うんうん、まあ、なんでもいいんじゃないですか、うん、なんか、ね、駄菓子詰め合わせでも喜ぶじゃないですか、僕も、確かに、何歳か分かんないですけど、ね、そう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 、僕なんか、つまんねえもんでもあげようかなと思ってねえ、いや、なんでもいいですよね、きっとね、いっぱい、あの、僕、インスタグラムもやってるんで、うん、あの、ナイト、リュウジュで検索してもらって、はいはい、はい、そっちの方もフォローお願いしますね、うん、いや、下打ちされるよね、うん、いや怖い、もう僕も甥っ子が中1と小3ぐらいなんですけど、小2か、あ、でけえな、でかいっす、うん、去年1万ぐらいあげたんですけど、お、でかいね、あ、もうしゃあな、いやね、出さないと、カチカチしに行かないと、早くカチカチしに行かないと、カチカチしに行かないと、分かる、分かる人にしか分かんない、分かる人しか分かんないですね、カチカチしに行かないと、はいね、カチカチですよね、カチカチ派なんですね、カチカチ派なんですね、僕はねえ、まあまあ、日誌のあそこもカチカチですけど、もう年末だからね、うん、もう年末っつったらテレビも楽しいじゃないですか、ビートたけしのさんまさんも出てきて、うん、バカ野郎とか言ってね、いや、いいですよね、楽しみだな、カチカチしに行って、うん、まあね、僕らも早く売れないとですね、そう考えると、そうですね、うん、まあ、僕の来年の目標は、まあ、来年の、はい、今もここにいるっていうのは目標なんで、そうですね、ちゃんと、うん、ちゃんと来ればずっといる、そうだね、まあ、そうした方がいいじゃないですか、どっちも嬉しいじゃないですか、うん、目標達成できたのと、確かに確かに確かに、そうそう、ね、ちょっと、うん、達成できなかったけど卒業したよみたいな、ああ、うん、どっちもいい方向にね進むと、うん、確かにね、まあ、僕も来年の放送でもね、こうやって
こうやってね、こうやってね、コメント疲れた、あ、頑張ってくれてんだ。すげえ頑張ってくれてんだ。いや嬉しいね、うん、あと YouTube の方にも過去動画上がってますんで、そっちの方もお願いしますね、再生の方、はい、ね、そう、最後だからいっぱいコメントしてよ。あの、今まで言えなかった、いや、うん、あると思うんだけども、なんかね、うん、あの、俺らにね、うん、それをどんどんね、言ってっても、うん、ニッシーくん、だよ、みたいな、うん、そう、そういうね。ニッシーくんだよってどういうことですか？ニッシーくんね、好きだよ。うん、ああ、なるほどね。あってもね、もう全然もう、うん。もう最後だから、今年メッセージを伝えるのは、最後ですからね。うん、騙されやすいんで、僕たち。そういうのも引っかかっちゃいますからね、すぐ。すげえ現金なやつがすごいね、終始現金なやつが、うん、何あげるかまだ決まってないですけど、あ、何あげるかみんなで相談して、ね、600いったらですよ。いやーもうきつい。いや今年最後の放送あと3分となりました。あ、1分、あ、1分ですよ。1分よ、もう無理よ。いやー皆さん無理でしたね、お年玉企画は。でもね、全然無理でね、全然前世なバリに、いやー終わっちゃうね。はい、もうぜひね、今年最後に、うん、あのこちらの方まで、うん、LINE の方をお待ちしておりますんで。そうですね、はい、僕はこの前初めてね、あの登録者が来ましたんで。いい、僕まだ1回も来てないです。 あんま出てないからかな。皆さんもね、ニュージェネレーション、グループの、ナイト・リュウジと、うん、ディスタンスの西でしたって。まだ早いですよね、まだ20秒あります。ちょっと20秒ね、めっちゃ早かったですね。今日も締め日頑張るから皆さんもね、うん、年末楽しんでくださいね、うん、頑張りましょう。それでは皆さん、うん、良いお年を。まだ7秒ありますね。良いお年を。良いお年を。ハッピーニューイヤー。ハッピーニューイヤー。でもなく溜まり込んだことにすがる何回目の錯覚だ、笑っていたろう、さっきまで使い込んだ仮面をやめ、落下に紛れ込み死んでしまった純情、ましてや無情なほど溺れて この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。